助手のずんだもんです。助手の四国めたんです。今回はビジネスホテル北斗荘をチェックアウトしてから幌延駅前待合室ホームを経て普通列車名寄行が到着。列車に乗車し幌延駅出発。南幌延駅跡を経て雄信内信号場で普通列車同士すれ違う模様までをお送りします。ということで VTR スタート。おはようございます。ビジネスホテル北斗荘をただいまチェックアウトしました。これから駅に向かいたいと思います。今日も一日よろしくお願いします。幌延駅に到着しました。バスも来ましたが、私が乗るのは鉄道でございます。ここでしばし列車を待ちたいと思います。せっかくどなたもいらっしゃらない時間に来られたので、これをやります。これのベンチに座ってグルーグルー有人駅ではおそらく初めてのグルー。消えてますね。ちゃんとお仕事されたようです。これが幌延町 X 界隈で流れるど冷えもんでございます。ダイヤ改正というものを色濃く反映したものがこちらでございます。幌延の次はぬかなんです。すごいですね。ノンストップノンストップ。やっぱりかつてのターミナル駅だとやっぱりすごいですね。 LED がいっぱいです。ここは二股です。二股の LED ですね。こちらはまだありますが、向こうにはいないですね。6時15分で電気が落ちました。ちょっと見えにくいですが、6時16分になりましたね。おそらく時間というのは多分消毒計でしょうね。照明が落ちまして、朝の幌延駅となりました。